からもどうぞ見守っていてくださいと、そういった思いを込めて行われるものです。どうぞお願いします。本日はこのまま、組立ちの簡単な解説をします。毎回普通の本の M ですと解説とは言えないんですが、今回こういったちょっと特殊な本の M に行きたいということで、広報大使さんも多分説明入れないと何年しか感じられないと思いますので、広報大使さんも理解していただければと思いますので、ちょっと簡単に、3本の方を行いましたのを解説いたします。残雪剣、互いに発想、お互いに手先切り合うことで、忍びの削り合いというシチュエーションから、打つと見せかけて体を避けながら相手の太刀を受け止めます。そしてこのまま相手の太刀を落とすようにしながらですね、ここはちょっと特殊な技法を使っていますが、詳細は省きます。そして喉元に突き込むと、稽古ですので、殺さないようにしていますが、実際はもっと右側突きます。なので揃おうが何だろうが、首元に入って、相手を致命傷にたらしめることができるというような技です。とても分かりやすい解説だったと思います。ちょっと早めにやってます。終了の速度ですね。お互いに打つと見せかけて外し、そして突き込む、非常にシンプルで簡単であると思われるかもしれませんが、簡単です。次の技にいきます。取り返しです、お互いに正眼の位から相手の剣線を果てし、斜めに袈裟に切っていきます。袈裟とかしますね。王様がかける袈裟のように斜めにしていく。それを不動拳という、不動明王の位、構えに似ているかのごとく、防いでいきます。同じことももう一度。そして相手の頭に出る最後の真っ向に向かう。受けさせないつもりでいく感じです。さすがの反応です。そう、広報大様の前で頭を打たれてやめてください。そのように打ってきたとき、これは鳥居受けといいます。お寺の中ではございますが、神社等の鳥居の形で受けていくという形、そこから突き入れていくというような形です。もう一回流れていくと、計算に打つきて、このときには肩を誘っているので肩に打つき、このときには頭を少し前に出していて、頭が一番出ている。人間というのはやはりすぐに目の前に出ている餌に釣られるものなので、引くように受けて突き入れる。それが取り返しでございます。では最後の技になります。万字返しです。万字とはお寺の、マークの万字ですね。相手の剣線を払って、今度は肩口を狙わせるんですけど、袈裟ではなく横に切っていきます。これを、同じように不動拳という受け方になります。こちらの攻撃が不十分ですと、ここでもうすでに、応じることができますが、私上手なので、反撃を許さない。逆にこちらの木が不十分ですと、ちょっと何このようなことが発揮されるので、上手に受けています。うまいな、見事だな。ということで、今度は反対の方に切り込んでいきます。この時に、
さっきまでは上段を打たせるんですが、今度は足元を狙わせるように、受けています。そこでこちらはこうではなく、下からすくい出す、すくい切るようにしてですね、逆下鎖というふうに言われますが、下鎖外しにて切っていく。そしてこの、払い受けたのに小手を落とすという技です。非常にシンプルですね。もう一度いきます。横、横、通というような感じです。非常に分かりやすくご理解いただけたと思います。このような、こう一瞬でやると普段の演武ではよく分かんないまま終わって、よく分かんないまま中に出さないという感じになるんですけど、今回ちょっと特殊な方法という形ですので、解説を入れさせていただきました。